はい、どうも皆さんこんにちは、カズマックスです。今日はですね、久しぶりにランキング動画でございます。まあ、僕ら YouTuber ってね、大体年末年始になると、2000何年買ってよかったものランキングトップ、まあ、5とか10とか大体動画出すんですけれども、今日はですね、ちょっと変わってまして、というのも去年僕あんまりコーヒー器具、紹介しなかったよねちょっと半年くらいね、新居の準備とか引っ越しとか転職とかでいろいろ忙しくて、あんまり去年は2020年は、コーヒー器具を新しく紹介できなかったので、ちょっと趣向を変えまして、今回は、2020年、去年皆さんがこのチャンネルを見て、買ったコーヒー関連器具を、トップ20まで紹介したいと思います。まあ、ただね、それぞれの商品に関しては、それぞれの動画でかなり詳しく語っていますし、要はノウハウ動画を出しているので、もうそこにもほぼ詰まっているので、詳しいことはそれを見ていただいて、今回本当に発表だけ軽くね、触れていきたいと思います。じゃあまず20位、はい、こちら竹井器物製作所の、フィーノという1リッターの、ね、ドリップポットでございます。まあ、これね、僕がコーヒーを始めた最初の、ドリップポットでして、まあ、今でも使っている、本当に、使いやすくて、ね、お気に入りのポットなんですよ。根元から細くて、まあ、細かく注げて、でまあ、それでいて遠心力でね、結構振られるので、振ってくれるので、注ぎやすくてね、本当安定型のドリップポットです。本当これね、長く使ったね、かなり何度も動画で紹介しているので、去年売れた数がね、66ですね。で確か去年は100以上売れてた気がする。まあ、最初に紹介したものだからね。まあ、それでも本当に今でも売れ続けている。すごくね、優れものドリップポットです。これ、2000円そこそこで買えるし、本当おすすめです。はい、じゃあ次、19位が、こちら。コーヒー関連器具と言いつつね、まあ、紅茶も僕、このコーヒーワールドでちょこちょこ、まあ、紹介してますから、その中で、このでっかいね、茶こしを紹介したんですよ。確か一番簡単な紅茶の入れ方とかいう動画だったかな。僕普段コーヒーも飲むんですけど、紅茶も毎朝、食後に飲んでまして、これをね使ってコーヒーじゃない紅茶入れてるんですよ。僕がね昔紅茶始めた頃って結構盲点だったんだけど、茶こしも意外にサイズがあるんですよ。でそれって通販とかだと分かんないのね。でいろいろ買って試して、これだっていうサイズのを見つけたんだけど、これ結構大きくて、あんまりこうサーバーとかから注いでも茶葉が漏れなくていいんですよ。網目もちゃんと細かいしね、クオリティ高いし、まあ、使いやすいサイズ感のアイテムがあるっていうのは本当に趣味物を一気にこう身近にしてくれるんで、本当これお気に入りでずっと使っております。動画ね、意外に回ってるんですよ。紅茶、意外にコーヒーワールドを見て紅茶始めたって人多いだ今後ね、また紅茶スポット当てていきたいと思ってるんですけど、まあ、結局僕がこれから推進していきたいのってうちカフェなんで、まあ、コーヒーと合わせて紅茶もねきっと楽しめると思うんで、まだの方はぜひぜひ。はい、じゃあ次、18位ですね。18位がこちら、よいしょ、はい、ヤマゼンの電気ケトルでございます。これ 0.7 リッターのやつですね。カラバリがね、確かこれ白もあるんだけど、本当に使いやすくて、温度調整が一発でできるんでね、で、保温もできるし、ガスがなくてもコンセントさえればどこでも使えるし、本当に便利です。新居にいた時ね、これ母親も同じの持ってるんで、それ借りてね、ガスのないね、新居でもう一人寂しくね、これで入れてましたよ。ほんと助かった。これ一つあれば、まあ、コーヒー入れるのはもちろん、例えば紅茶もそうだし、あとカップ麺とかさ、普通にケトルとしても使えるから、ほんと便利。そんなに場所も取らないし、で、ドリップケトルとしても、本当結構ね、親指のはまりが良くてね、振りやすいんだよね。で、他のメーカーから出ている、電気ケトル系と比べても、トータルでクオリティがいいと思います。温度調整できるし、で、タッチパネルだし、で、価格もそれなりにお安い。まあ、すごくコスパのいいね、アイテムだと思います。これが18位と。で、76出てますね。はい、じゃあ、サクサクいきましょう。次、17位ですね。17位は、これね、僕持ってないんですけど、ハリオの V60 のドリップスケールブラックってやつです。まあ僕が普段使っているこのドリップスケールは、アカイアっていうメーカーのかなりまあ価格の高いモデルなんですけれども、2万いくらしたかな。でもハリオのやつは比較的お安く買えるんですよ。まあ数千円だったかな。最初僕がこのアカイアを買おうか悩んでた時に、もう一つの選択肢がハリオだったんですよ。ハリオかアカイアかどっちを買うべきかって、まあ、悩んで、前評判とか、まあ、みんなの意見とか聞いて、どうやら、アカイアとハリオそんなに、まあ、変わらんらしいと言うて、
結局アプリが使えるっていうのと、あと反応速度はこっちの方がいいっていうので、まあそれ以外で、まあ、僕がどうしようかなって悩んだ時に、まあシンプルにまあ憧れっていうのもありましたね。結局いろんなコーヒー屋さんに僕が行く中でそれをこれを見ていたから、どうしてもこれが欲しいというね思いが強かったのと、あとはチャンネル的にまあ上位機種をね買った方がこうみんなの参考にもなったりとか、まあ面白いかなと思って、まあ結局こっちを買ったんですけれども、ハリオもね本当にいいって評判聞くので、そのうちね僕としても余裕が出たら買おうかなと思ってるところなんですよ。でこのハリオドリップスケールすごい人気らしくて、80くらい売れてますね。すごいなこれ。うん、まあいずれですね、はい、ちょっと手に入れてレビューしていきたいと思います。はい、じゃあ次、次が16位ですね。均等の、はい、こいつでございますよ。こちら、均等のユニティっていうね、まあ、紅茶のシリーズなのかなの、こちら 350ml の、でっかいカップでございます。これ確か去年買ったやつだったかな。本当にこれ僕お気に入りで使っていて、かなりサブチャンネルとかにも登場してるし、メインでもね結構使ってるんで、見たことある方多いかと思うんですけれども、まあ透明なねカップなんですけれども、まあ何の変哲もない感じなんですけれども、紅茶入れても、まあコーヒー入れても要は透明なわけだから、すごく綺麗にね色が見えて、こう綺麗なコーヒーを見て楽しむって新しい楽しみ方、まあ新しいかどうかわかんないけど、なんかこうまた再確認できるような、意外にね、あこのカップで、シンプルなカップで飲むと、あ、コーヒーって綺麗なんだなってちょっとね気づきがあるんですよ。意外にね透明カップバカにできないで、まあ結構洗いやすいし、扱いやすいで、本当に結構頑丈だしさ、なんだろう、利便性とおしゃれさをいい感じで、まあ、調和させた均等さんの、まあ技術力というか、デザインのセンスがここに出てますよね。本当にこれお気に入りでよく使ってるんですよ。で個人的にはこのノンスリップカーブコースターっていうのを合わせて、まあこうやってね使うのが好きなんですけれども、本当にねお気に入りで、うん、これお気に入りカップのトップ5に入るかな。こいつがですね81売れてますね結構出てるな。はい、じゃあ次、15位ですね。15位が、こちら、じゃじゃん、はい、コーヒーの教科書っていう、まあ本なんですけれども、これがまあ以前からね僕がずっと推している、コーヒー、まあ勉強するんだったら、始めるんだったら、まあ基礎を抑えるんだったら、とりあえずこれ買っといたらいいよってお勧めしている本で、まあこれ揺るぎないですね。本当に、細かくはあるんだけれども、簡潔に分かりやすく、うん、いい感じに整理されていて、まず自分の中に基本のこうコーヒーの知識というか、基礎の部分を作っておいて、でさらにもうちょっと進みたくなったら、ちょっとパラパラめくってみて、あ、これ気になってるんだよねみたいなページに行って、また深掘りしていけるっていう、なんかこう自分の深度に合わせた、こう趣味の深さに合わせた、その時に合わせた読み方ができるんでね、何度も読み返せる本、絶対ね買って損はしないと思う。これはいいっすよ。ブレンドとかね、生成とか、あと抽出方法とか品種とか、まあ最初からそんな入んないじゃん、でも後から入れるのよ。とりあえずこれ買っときゃ安心って感じの一冊なんで、ぜひぜひおすすめです。はい、というわけで、この15位のコーヒーの教科書が、トータルね81、あ、同じですね、これと同じ数出ております。で、次は14位か。14位はねこちらですね。はい、こちら、雪輪のドリップスタンドですね。僕がキッチンで使ってる方ですね。まあ、というのも僕普段コーヒーの動画で、ドリッパーとか映すとき、あと生放送とかでもよくこれを使ってるじゃないですか。このみんなに見えやすいドリップスタンドを使って、要はカメラで収めてるんですよ。だけど普段僕がコーヒーを入れるのに使っているドリップスタンドはこれなんですね。本当にこれね使いやすくて、上下の調節もできるし、このでっかい赤い家も綺麗に乗るし、多分ハリオもいけると思います。でドリップスタンドっていうものがあることによって、ドリッパーとサーバーをこう離すことによって、サーバーに落ちたコーヒーの量を、抽出量を測ることができるし、基本的にどんなドリッパーも乗せることができるしね、本当にコーヒーを入れる上での、なんだろう、アダプターというか、数あるコーヒーメーカーそれぞれのこうアイテムをうまくつなげてくれる、何でも使えるお気に入りのアイテムをもうどんどん乗っけましょうっていう感じのね、いいアイテムなんですよ。これ本当お気に入りです。まあこれ自分で買ったわけじゃなくて、友達にねもらったものなんですけれども、これもかなり出てまして、去年87個出ましたね、うん、人気商品です。
で確かカラバリがね2色あって、黒とこのステンレスあるんですけれども、まあ、僕はこのステンレスかなり気に入ってますね。いずれ黒も買おうかなとも思うんですけれども、まあ、確か黒がね塗装だった気がするから少し傷とかつくと、まあ、もしかしたら目立つかもしれないしね。であとはやっぱり、ステンレスってすごい清潔感があるよね。でさっと拭けばさ本当に綺麗にできるし、まあ、シンプルなねこの構造がすごく気に入っております。こいつが14位。じゃあ次13位ですね。13位はあこれだ。さっきの続きみたいな感じなんだけど、この茶こしとセットで僕が紹介した均等の、スローコーヒースタイルっていうシリーズの、大きなサーバーですね。僕これもっぱら紅茶入れるのに使ってて、まあコーヒー用じゃないんだけど、コーヒーでもね同じくこんな感じのね僕がよく使っているサーバーがあるんですよ。こっちが300でこっちが600で、600をそんなコーヒー入れることないからコーヒー用にはこっちを使って、で紅茶たっぷり飲みたいからこんな感じに大きいサイズを使ってるんですね。だまあシリーズ自体は一緒だからね、ぜひぜひ皆さんも自分に合ったサイズのサーバーをね選んでいただければと思うんですけれども、本当にこれ使いやすくって口が広いんですよね。本当だからこそ洗いやすいし流しやすいし中身を出しやすい、で適度に丸いんでね紅茶入れるようとしてもすごくお湯の対流が良くて気に入っております。あとこの取っ手がガラスっていうのはすごく大きいですね。要は全部ガラスだからプラ製とか、まあ、樹脂製のハンドル取っ手とかベルトがはまっていないからどこにも水とか汚れとかがたまる余地がないんですね。いつも綺麗に使えるんで清潔感があってすごく好きです。これが93個出ております。で次、12位ですね。12位がカリタのコーヒーフィルター。これウェーブシリーズですね。ってことはこれか、まあ、これは僕が個人的に買ったポーチなんだけど、このポーチの中にこれ、はい、こんな感じでこう並々のね変わったフィルターが入っているんですけれども、これが第12位でございます。僕が以前紹介したカリタのウェーブシリーズ、ウェーブドリッパーに使えるフィルターですね。一応別メーカーで KI から出ている折り紙ドリッパーっていうのにも一応フィルターのねひだの数が合ってるので使えるんですけど、基本的にはこのカリタのこう純正のドリッパーに使うもので、多分ペーパーというよりもこのウェーブシリーズがすごく人気なんだろうね。結局ペーパーってさ数出るから何度も買うから購入数につながってるだけで、要はこれが多分人気なんだと思います。まあ、最近結構いろんなねコーヒースタンドで見ることが増えたし、まあ、すっきりとしたコーヒーの仕上がりになるんで、まあ、好む人は多いんだと思います。シンプルにこのなみなみっていうのが可愛いしおしゃれだしね、なかなか今までなかった。これ結構気に入ってます。こいつが12位で99個出ましたね。はい、じゃあ次、11位いきましょう。11位が、はい、この温度計でございます。メーカーがね、なんだろう、ハボーヘイボーハボールなんだろうHABOR って書いてこのメーカーなんだけど、まあ、基本的に僕コーヒーを入れるときって必ずもう最初の頃からですね、温度計を指すようにしていて、必ず温度測ってから、コーヒーを入れてるんですよ。コーヒーって一度二度の差で結構ね味の出方が変わっちゃったりするんで、まあ、そこを整えて一番こう自分にとっていいものを飲むために美味しいって感じるところを入れるために、使ってるんですけど、本当にね温度でバカにできないですよ。でそれを整えるためのこの温度計っていうアイテムバカにできない調理用のねこの温度計をずっと使っているんだけど、まあ、ちょこちょこモデルチェンジとしてて今使ってるのこれかな。まあ、このねランキングに入った温度計に関しては友達からもらったものですごく、まあ、大事に使っていて、さすがに使いすぎてガタが来たんで変えたんですけど、こっちのタニタのやつに関しては、電池がね入っているところが、他のメーカーの温度計よりこう上になってるんで、こうなんだろうね、ドリップケトルに挿した時にこう水気があんまりつかないというか、ちょっと他のやつよりも、まあ、安心かなっていうところですね。ただやっぱりスマートさで言ったらこっちの方が勝つんで、まあまあ好き好きかな。まあ、ただこの温度計っていうものね、かなりニッチというかマイナーなところだから意外だよね。11位に食い込むくらい、100出てるくらいね、皆さんにこうあいいなって思っていただけたんだっていうのはすごく嬉しいです。これはねマジで味の安定化につながるんでおすすめっすよ。まだ持ってない方はぜひぜひ。結構語ったな。でも20位から11位まで語りましたね。一回ちょっとこの辺で締めますか。
ちょっと動画分けようかな。結構長くなってる気がするんで。じゃあ一回ここ、20位から11位までのランキング前編として、じゃあ次後編で、トップ10を、ご紹介していきたいと思います。じゃあ一旦ね、ここで動画締めます。まあ、ぜひぜひね、気になった商品があった方は、概要欄から買っていただけたら嬉しいです。あ、そうか、その辺の説明してなかったな。なんで僕がこの、要は、売れた個数が分かったかって言いますと、これちょっと込み話なんだけど、YouTuber って基本的に、物品紹介系の YouTuber って大体、まあ、9割8割の人が Amazon のアフィリエイトっていうサービスを使用していて、要は、Amazon で扱っている商品を僕が紹介しますっていう、要は特別なリンクを作るんですね。そういうサービスを契約していて、それを要はみんな概要欄に貼ってるんですよ。大体あるでしょ、この概要欄チェックみたいな感じで。で、僕は結構ここ充実させてるんだけど、そっからリンク踏んでクリックして買ってもらうと、皆さんに一切負担かからずにシンプルに、あ、要はカズマックス経由でこの商品が売れたんだなってアマゾンさんが判断して、あ、じゃあカズマックスさんに紹介料を払いますと。ちょっとだけどね、本当にこっちにお客さんには負担かからず、シンプルにアマゾンさんからありがとうってことで紹介料もらえるんですよ。本当ビビったるものなんですけど、でも意外にね、それが物品紹介系 YouTuber としてありがたいところで、もう本当だいたい8割9割の人は使っているサービスかと思います。で、このサービスって何が売れたかわかるんだけど、誰が買ったとかは全然わからない。個人情報は全くいただかないので、シンプルに要はそうですね、何が売れたか、このチャンネルで何が一番、みんな買ってくれてるってわかれば、要は何に需要がある、何を紹介すればいいな、何が受けるなっていうのがこっちとしても判断しやすいんで、そういうところで助かってるね、まあところでもあるんですよ。チャンネルの需要分析って感じですね。で、まあぜひぜひね要は下の概要欄のリンクからこのコーヒーワールドで紹介している商品を買っていただけたら、僕のね、こう要は支援にちょっとつながるところもあるんで、まあぜひぜひねよろしければお願いしたいところであるんですけれども、でも本当こうやって数字になってみると分かりやすいっすね。温度計100も出てんだちょっと嬉しいな。そっか、100売ったんだ、カズマックスが。要は76人の人に電気ドリップケトルの良さを分かっていただけたってことだし、81人の人にこのコーヒーの教科書を読んでもらえたってことだからね、これ嬉しいよねまあ今後もね、続けていきたいと思います。じゃあ一旦ここで動画締めましょうか。はい、というわけで今日のカズマックスの、コーヒーワールドでございました。じゃあ後半に続きます。じゃあね。